今日は私の呼びかけにお集まりいただきありがとうございました。皆さんの勇気ある行動により世界が救われ、五州一体の連邦制が誕生して早1年。今のところ大きな問題もなく、平和な関係が築かれています。これは誠に喜ばしいことでございます。王政で亡くなった今、私にはこの程度のことしかできません。ささやかな宴ではありますが、本日はおくつろぎください。魔法を消したのがつい最近の出来事みたいに感じられますね。本当にあれからもう1年か。でもどうして魔法を消す必要があったのかしら。それはきっと忘れても困らないことだったんですよ。そういえばレムスは医者になったのよね。違いますよ、まだ勉強中です。それよりもイライザさん、上議員のお仕事大変そうですね。まあね、イグレジアスのためだから。でも次の選挙には出ないつもり。どうしてですか？見てみたいのよ、議員としてではなく一市民としてどう国が変わったのかを。それで別の問題点が見つかったら来年また出馬するわ。まだ過激派の連中があっちこっち問題を起こしているからな。俺はまだしばらくは戦いの日々だ。あなたが過激派のテロを未然に防いだ話はよく耳にするわ。大変だけど頑張ってね。ああ、せっかく大陸が一つにまとまる道を歩んだんだ。こんなところでつまずかせはしないさ。にゃはは、食べ物がいっぱいにゃ。これぐらい、あまり食べすぎると後でひどい目に遭うぞ。平気にゃ、これくらいいつでも食べられるにゃ。やれやれ、イライザに引き取られてからさらに食事の量が増えたのではないか。まあそういうわしもイグレジアスに呼ばれてからは少し食べる量が増えたからの。平和なものじゃ。そうなのよね、私も毎日トロック目の立て直してバタバタしてるけど、戦ってる頃に比べたら少し太っちゃって。にゃ、レオニャは全然変わらないにゃ。イライザが羨ましいって言ってたにゃ。そっかにゃ。私も羨ましいわ、それだけ食べて太らないなんて。うん、まあレオニャは特別なんじゃろう。そういえばフレーネももう押しも押されぬ有名画家よね。ええ、何度か美術館に行きましたけれど、素晴らしい才能ですよね。どうしてあなただけ。私は大丈夫だったのに。フレーネ、君のアストラルを使わせてもらおう。私の因子はブリュンが。どうしたのフレーネ。そうだったんだ。だから私だけ。もうフレーネったら何を暗い顔してるのよ。そうですよ、今日は記念日じゃないですか。どうしてフレーネさん、どうしてそんなに明るく笑えるんですか。だってめでたい席じゃない。あの激しい戦いを仲間の誰一人欠けずに生き抜けたんだから。一人も
どうしてみんなあの人のことを忘れているんですか。みんなの先頭に立って私たちを導いてくれたのに。またその話？いい加減にしなさいよ。そのブレスレットだって誰も覚えていないって言ってるじゃない。ごめんなさい。私少し外を歩いてきます。フレーネさん、画家になってから変ですよね。少し前までは毎日港に行って、あの人の絵ばかり描いていたそうじゃない。もう何十枚になるかしら。部屋が絵でいっぱいになっているわよ。その絵ならわしも何枚か見たぞ。しかし見ているうちにだんだんとその男実在するような気がしてきてな。あ、私もそう思った。なんだか知っている人のような。私本当に画家になったんですよ。毎日あなたの姿を描いているんです。二度と大切な思い出を、大切な人を忘れないように。そしていつかみんながあなたのことを思い出してくれるように。でも本当のあなたに会いたい。他の誰でもないあなたに。どこへ行ってしまったんですか。あの時あなたのこと書かせてくれるって約束したじゃないですか。私ずっと心待ちにしていたんですよ。港であなたが笑顔で迎えてくれること、あなたのことをじっと見つめていられる時間を。でももうそれも叶わないことなんでしょうか。フレーネさん、どこかへ出かけられるのですか。ちょうど晩餐のための魚が届いたのですが。何か理由があるようですね。そういえば先ほど港で一人の男性がフレーネさんのような表情で立ってらっしゃいました。どなたかを待ってらっしゃったようですが。港に、まさか。そんな、私を待っていたんですか。あの約束を果たすために。でも遅刻ですよ。とっても今までどこにいていたんですか。どんなにあなたに会いたかったか。何度夜の闇にあなたの顔を思い出して泣いたか。わかりますか。あなたのいない日々の寂しさ、私の感じた孤独があなたに。このぬくもりを私何度も虚空に求めました。そしてこのぬくもりをキャンバスに書き残そうと、何枚もあなたの肖像を描きました。でも一枚完成するたびに虚しくて、本当のあなたですよね。このぬくもり嘘じゃないですよね。お
帰りなさい。本当にお帰りなさい。ひどいですよ、私を置いてこんなに長く留守にするなんて。私一人だけなんですよ。あなたのことちゃんと覚えていたのは。寂しかった。みんなあなたのこと忘れていて、あなたを一人ぼっちにしてしまった気がして、すごく寂しかったんですよ。不安で、あなたの存在すら私の想像の中だけかもなんて思ったり。もうこんなに待たせないでくださいね。私の目の前から消えないでくださいね。ずっとずっと、もう二度と。